ウエストランドさん、こちらミネットです。さあ、集まるぞ、釣り実況続きやっていきましょうか。今回ですね、こちら皆さんちょうど1週間前にセブンイレブンさんの集まれどうするキャンペーンが、まあ、開催されたのを覚えていますか。まあ、コラボ商品とかね、限定グッズとかがたくさん出てきた中で、集まれどうするのキャンペーンの第1弾としてシーフード味のラーメンとスープカレー味のラーメンが2種類登場したんですよね。まあそれがどうしても俺も欲しくて欲しくて、結構セブンイレブンさん回ったんですけど、一つも手に入れることができませんでしたが、なんとですね、うちの親がですよ、見つけてくれたということで、今回はそちらの紹介動画やっていきたいなと思います。もらってきました。昨日帰ったんでもらってきたんですけど、とりあえずこの中に入ってるものを見ていきますか。まず一番最初、お茶から始まる、お茶で終わる、大事ですね。あと出てきました、スープヌードル、カレー味のやつ。これがね、まず一つ目と、なんかちょっと部屋が暗かったから明るくしたけど、それでも暗い。カメラの画角っていうか角度が悪いんだろうな。これとスープヌードルのカレー味と、こちらですね、シーフード味のカップヌードルが1種類、まあ、これでね合計2種類もらったんですけど、これを、まあ、もう一つずつもらったんですよ。ありがたいなって思いながら、これとあともう一個、島のスープヌードルのカレー味、あともう一個、これクリアファイルもいただきましたね。で、親が言うにはこのクリアファイルラスト1個だったらしいんですよ。なんか一番くじだったらラストワン賞だったっつってましたね。なんも嬉しくねえって思いながら。ももこ映ってます。アポロも映ってます。全体図はこんな感じ。これね、春夏秋冬あるんですよね、バージョンが。春夏秋冬ある中で、これ、夏ですね。夏バージョンをもらいました。これですね。後ろには写真が書いてあります。ここに転売禁止って書いてありますね。もらったやつなんで転売じゃないです。よろしくお願いします。早速ですね、シーフード味とカレー味食べていきましょうか。どうやって食べよう。よし、じゃあ開けていきますか。まず、スープヌードルのカレー味、何が違うんだろうな。でも島のリンゴ風って書いてあるもんね。島のリンゴ風カレー味で、ちなみにね、オリジナルシールが1種類入ってるらしいんですよ。これオリジナルシール、結構楽しみじゃない。誰が入ってるんだろう。なんか見たな、そういえば見たけど忘れたな。うちの住民だったら、ジュンくんか、ジュンくんが入ってればぶっちゃけ当たり。まあ、4種類あるんですけど、今日は2種類だけ食っていきます。なんだこれ。お、見てください。中にシールが入っていましたよ。これネタバレじゃない？もうなんかシール見る前から、なんか結果分かってる気がする。ブーケちゃんか？違うわ。中は違う。ケンタくん入ってた。すげえ。ケンタくん入ってましたね。ニワトリ系の住民、ケンタくん。よいしょ。これ本当にシールか？シールだから貼れるよな。なんか貼れる気はするけど、なんか貼るのもったいない気がする。これね、ケンタくんが当たったのと、ジュンくんが出る可能性にかけよう。もしかしたらの可能性が、泣きにしもあらず。まあ、でも絶滅寸前だもんな、これ。正直に言うと。だって皆さん買えました？なんかうちの近くでは、全く売ってなかったんですよね。親が買ったところではもう有り余ってたって言ってて、まあ、一番くじはさすがに売り切れてたって言ってました。シベリアが当たりましたね。シベリア、好きな言葉、真っ黒より灰色の方がマシって書いてありますね。ということでですね、ケンタくんとシベリアもちょうどもらったところで、早速ラーメン食べていきましょう。ちょっとお湯入れていきます。 OK。 じゃあ今から3分待ちます。ちなみに誰映ってんだこれ。誰だ。ハムスケが映っていますね。まああれからですね、ちょうど1週間経ったのかな。明日で1週間か。ちなみにね、セブンイレブンさんなんですけど、またね16日から別のイベントっていうか、続きか、第2弾が発売されるんですよね。まあ、その第2弾が発売されるんですけど、それはねまた明日に紹介したいなと思います。結構いろいろな商品が出てくるんですけど、まあでもどうなんだろうね。俺はあつ森のカップヌードル味を1種類も1つも見つけられなかったんですけど、皆さんのところだったらどうなんだろうな。結構なんか購入できたっていう意見は多かった印象あるな。まあ一番くじと違ってね、1人2個買えばまあいっかみたいなところあるじゃないですか、正直これ2つって。まあそう考えたらね、1人1つずつ、まあ最低でも回った気はしますね。とりあえずちょっとできるのを待ちましょう。じゃあ早速シーフード味からいただきます。あ、シーフードカレーだ。まあ味に関しては普通っすね。ちょっと
みんなのために ASMR 動画として残しとくわ。ミネットゲームズ初の YouTube をこんだけ長いことやってて初の ASMR 動画。親からもらった時にカップヌードル2個食べないとダメだから大変だねって言われましたね。まさしくその通りだわ。まあ、3分間かかるんですよね、これ作るのに。3分かかるんですけど、どうです、なんかみんな3分待つ派、もうきっちり3分待たないと気が済まない派の人もいれば、いやいや2分30秒ぐらいで、まあ、ちょっと固めの方が好きっていう人もいるじゃないですか。ちなみに俺は性格上全くそういうの気にしないタイプなんで、3分だろうが2分30秒だろうが、まあ、何でもよくねみたいな。だ2分30秒の間に食ってたら3分経つでしょみたいな派なんで、とりあえず食べていきます。熱盛要素は特に感じない。なんかこう、ああ熱盛の島の風景を思い出すわみたいな、そういうのは一切ないな。うん、うまいですね。まあ、ぶっちゃけ貧乏舌の味音痴なんで、俺の動画なんて何の参考にならないと思うんですけど、別にかもなく不可もなく普通っすね。よし、食べ終わりました。なんて素敵な動画なんだ。このね、カレー味とシーフード味の熱盛のラーメンを紹介しつつ実況動画もし、さらに ASMR 動画として成立する、一石三鳥ぐらいありそう。よし、というわけで熱盛の方に戻ってきました。俺が動画収録してる間にこの風船も何回飛んだことやら。人参回収、いやでも人参回収したところでここに落としたらさすがに風船消えるよな。どっかうまいところこっちの方に来てくれたらいけそうだね。ちなみにね、さっき氷卓が降ってきましたね。こんなものを降らせるなと。よいしょ、あ、粘土か。じゃがいもと粘土って似てるな。これなんかくっつかんかな。氷卓、ハロウィンアーチ、島とネリコ。まあ本日、12月14日か、投稿日は12月14日なんですけれども、まあ明日からね、いろいろとイベント自体があります。たぬきショッピングでも、結構違うやつが出てくるんですよね。ここのシーズン商品も出てくるし、針葉樹から、まあ、オーナメント家具っていうのが出てくるんですよね。家具じゃないわ。そのね、オーナメントを、まあ、回収することによって、オーナメント家具っていうのがね、まあ、レシピ集めっていうのが明日から始まります。まあ、それもね、明日ちゃんとね、紹介しようかなと思ってるんですけれども、なんか落ちてきたぞ。キッチンスケール、とんでもないもんついてるな。たまに監視カメラとか、落ちてくるもんな。よいしょ。まあ雪の結晶はね、皆さん集めてると思いますが、明日からねオーナメント家具を集めていくっていうのもかなり辛くなってくるんかな。まあ飾り付けられてるね、まあ、装飾をただ揺らすだけなんですけど、ものすごく確率が低いっちゃ低いんですよ。最大で14個回収できるんですけど、まあ、揺らすことによって手に入ります。ちなみにオーナメント8個落としたら、なんか別の方向から落とすことによって、まあ、14回手に入るっていうのが、まあ、オーナメント家具集めなんですけど、まあ、それの詳細っていうのは明日紹介したいなと思います。まあ、ぜひぜひね、皆さん。いや、でもさすがにどうなんだろうな。シーフード味とカレー味、ここ大変なことになってるな。まあ、最近、ちょっと移動しまくったもんな。どれくらい余ってるのかわからないんですが、まあ、もしかしたら残ってる可能性というのはね、普通にありますので、もしも興味があった方は入手してみてはいかがでしょうか。いや、ちなみにね、あさってからのセブンイレブンさんの、まあ、出てくる商品っていうのがすごくって、なんかね、小組ってやつ、島の特産フルーツとか、まあ、星のコンペイトーとか、スライダーポーチなるものも出てくるんですよ。また紹介したいなと思います。というわけでですね、今回は、まあ、集まる道釣りのカップラーメンですね。シーフード味とカレー味を食べてみた感想でした。今回はこの辺でやっておきましょう。バイバイ。